皆さん、こんにちは。日本語 with メイのメイです。このチャンネルでは、日本の文化や興味関心のある話題を日本語で楽しみます。リラックスしながら聞いてください。今回のエピソードでは、住みやすいのは田舎か、それとも都会かについて話そうと思います。どちらにもメリットやデメリットがありますよね。一緒に日本語で考えてみましょう。まずは単語のおさらいですが、田舎はビルやお店が少ない小さな町や村のことで、都会とは逆に建物が多くて人が賑やかに生活している都市のことです。皆さんは今、田舎に住んでいますか？それとも都会に住んでいますか？そして田舎に住みたいですか？それとも都会に住みたいですか？ちょっとずるいかもしれませんが、私は都会に近い田舎に住みたいです。私が生まれ育った町がそうだからかもしれません。まず、田舎に住むメリットは何でしょうか？私は田舎に住む一番のメリットは、やっぱり自然が豊かなところだと思います。空気がとてもきれいで、四季を身近に感じられるのが本当に魅力的です。私は田舎出身で、実家に住んでいた頃はよくお散歩をしていました。私のお気に入りのお散歩コースには田んぼや畑が広がっていて、澄んだ空気の中を歩くのが本当に気持ちよかったです。それだけで心がリフレッシュされるんですよね。さらに田舎では四季折々の自然の美しさを楽しむことができます。春には桜が満開になり、秋には紅葉や黄金色に輝くお米の田んぼがとてもきれいなんです。こうして話しているとなんだか恋しくなりますね。これ、この間投稿したポッドキャストで話した日本の恋しいものをテーマにしたエピソードにも入れたくなってしまいました。そして2つ目は、田舎に住むメリットとして安全な環境が挙げられると思います。もちろんどんな場所でも100%安全とは言い切れませんが、田舎は都会と比べて犯罪率が低い傾向がありますよね。だからこそ比較的安心して日常生活を送ることができると感じます。特に子育てにはとてもいい環境だと思いませんか？田舎には公園や広い自然がたくさんあって、子どもたちは自由に遊べるスペースがたっぷりあります。都会のような人混みや交通量の心配も少ないので、親としても安心して子供を育てられる場所じゃないかなと思います。それに自然の中で遊ぶことって子供たちにとってすごくいい経験になりますよね。木登りをしたり、虫取りをしたり、季節ごとに変わる風景を楽しんだり、こういう体験が子どもの成長にとってとても大切なんじゃないかなと思います。では、
田舎に住むデメリットは何でしょうか？一つ目は交通の不便さです。田舎では公共交通機関が少なく、どうしても車が必要になる場面が多いんじゃないかなと思います。例えば、バスや電車があったとしても、本数が少なくて、行きたい場所に行くのにスケジュールを合わせなきゃいけないことがあります。これ、特に急いでる時には結構不便に感じるんじゃないでしょうか。それから、高齢者や車を持っていない方にとっては、日常の買い物や通院など、都会では普通にできることがちょっと大変になるかもしれませんね。2つ目は、ショッピングセンターや娯楽施設が少ないことです。田舎に住んでいる皆さん、どう思いますか？娯楽施設とは、映画館やカラオケ、ショッピングセンターなどのことで、楽しみやリフレッシュのために訪れる場所のことです。都会には大型ショッピングモールや映画館、カフェ、そしてテーマパークまで楽しめる場所がたくさんありますよね。でも田舎だと近くにそんな施設がないことも多くて、ちょっと退屈に感じることもあるかもしれません。特に何も予定がない休日は、今日何しようかなって悩んでしまうことありませんか？ではこれと比較して都会について考えてみましょう。都会に住むメリットですが、これは先ほどお話しした田舎のデメリットと少しかぶってしまうかもしれません。でもやっぱり公共交通機関が充実していることは大きな魅力だと思います。都会に住んでいると電車や地下鉄、バスがたくさん走っているので、いろいろな場所に簡単に行けますよね。それに日本の電車って特に便利で、いろいろな路線があって深夜まで運行していることも多いです。だから車がなくても生活しやすいというのは都会の大きなメリットだと思います。そしてもう一つは娯楽施設の多さですよね。映画館や美術館、コンサートホールなどエンターテインメントを楽しめる場所がたくさんありますよね。新しい映画が公開されたらすぐに見に行けるとか、有名なアーティストのライブに気軽に参加できるのは都会ならではの楽しみ方だと思います。さらに食文化の豊富さもメリットの一つに挙げられるんじゃないでしょうか。都会はレストランの数がとても多くて、海外の料理も簡単に楽しめるのが嬉しいポイントです。例えば、本格的なイタリアンやエスニック料理を近所で見つけられるなんて都会の魅力ですよね。新しいお店が次々にオープンするので、食べ歩きが好きな人にはたまらない環境だと思います。そして、都会に住むデメリットについてです。都会に住むデメリットの一つは、人が多いことだと思います。街を歩いていても常に人が多くて、通勤や買い物の際には混雑に巻き込まれることが少なくありませんよね。特にラッシュアワーの電車やバスはぎゅうぎゅうで、立ちっぱなしの通勤が
毎日のストレスになることもあるかと思います。私は大学生の時、東京にある大学まで2時間弱かけて通っていたのですが、朝や夕方の通勤通学ラッシュにいつも巻き込まれて、電車が大嫌いでした。その経験があるので、今でもあまり電車に乗っての移動は正直好きじゃないです。日本の満員電車の動画を見たことがありますか？あれって嘘じゃなくて、本当に息ができないほどぎゅうぎゅうに詰め込まれるんですよね。命の危険を感じて結構怖かったです。さらに都会は夜でも騒音が多いことがあります。車の音や人々の話し声、さらには夜通し営業しているお店からの音が気になることもあるかと思います。こうした環境ではリラックスするのが難しかったり、睡眠が妨げられたりすることもありますよね。結果的に精神的な疲れやストレスにつながってしまうんじゃないでしょうか。都会の活気や便利さが魅力的である反面、こういった点で少し生活が難しく感じることもあるかもしれませんね。正直私は田舎に住むのが好きです。人混みが苦手だからというのが一番大きな理由です。都会の賑やかさや混雑した環境ではどうしても疲れてしまうことが多いんですよね。それに比べて田舎は自然が豊かで空気がとてもきれいだから、深呼吸をするだけでリフレッシュできるような気がします。皆さんはどうですか？このエピソードを聞いて意見が変わりましたか？田舎に住みたいか、都会に住みたいか、ぜひコメントしてください。最後まで聞いてくれてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。